皆さんこんにちは、たけです。今回はですね、ふもとっぱらキャンプ場に来ております。ここふもとっぱらといえばね、もう本当に多くのキャンパーさんたちが集ってですね、そして目の前には大きな富士山が見える、もういわばねキャンパーの聖地と言えるようなキャンプ場じゃないかなと思います。はい。で、今回は久々にソロキャンプを堪能しているわけなんですけども、実はですね、今回後ろにあるね毛無山という山にね、登山しに行きたいなというふうに思っています。実は過去にもね、一度登ろうとしたことあったんですけど、ちょっと悪天候だったので、半ばぐらいまでね中腹まで行ってやめてしまったという経緯が、ありました。毛無山の山頂からはですね、富士山もちろん見えるみたいなんですけど、ここねふもとっぱらもう、上から一望できるということで、これもしね、すごいいい景色であればですね、元旦だったり、登山やられる方にとってもね、とてもいい報告ができるんじゃないかなというふうに思っています。で、現在時刻が19時半なので、まだねこれから、ご飯をね作って、で明日に備えてですね、明日早朝山頂から、ご来光見えたらいいなと思っているので、4時ぐらいにはね、登山開始していきたいなというふうに思っておりますので、ぜひね最後までご覧いただいて、山頂からの景色、どんなものなのか、ふもとっぱらが果たしてどのように映るのかというのをね、皆さんの目で確認していただきたいなと思います。